こんにちは。男、無駄な買い物ばっかりしやがって、俺が一人で稼いでるんだぞ。女、だってあなたが仕事ばっかりで、ちっとも構ってくれなかったんだもの。のっけからドラマの一節みたいになってしまいましたが、今日は恋愛の3つのステージにおけるステージ2、闘争の段階について話したいと思います。先ほど挙げた会話の例ですが、感情の分かち合いの過程では、言い争いになってしまうことも多々あります。特に、相手から激しい感情を向けられたときは、冷静な対処が難しいでしょう。しかしです。相手から責められたとき、あるいは相手を責めたくなったとき、パートナーがあなたの欠点を気にした理由は、パートナーの欠点をあなたが気にした理由は、ということを考えてみてほしいのです。なぜか、それは、パートナーがあなたの行き過ぎた点を指摘しているかもしれないからです。先の会話をもう一度見てみましょう。女性の方は、仕事ばかりで構ってくれない、と、不満を述べています。これを単なる衝動買いの言い訳と取れば、泥沼の争いは絶対に避けられません。また、男性の方にも、仕事に専念する理由があったはず。ここで思わず攻め返したくなるシーンだと思います。しかし、自分は仕事にかこつけて、パートナーとの関係をおろそかにしていなかっただろうか。仕事を優先させすぎて、生活のバランスがおかしくなっていなかったか。気づかないところで、パートナーの負担が増えていなかったか、と思うことができれば、争いを避けることが可能です。相手を思いやり、相手の感情に寄り添う余裕ができるからです。前々回にも触れましたが、パートナーは、あなたの全てと繋がっているのです。パートナーが、激しい感情をぶつけてくるとき、そしてパートナーを責めたいとき、そのようなときは、自分自身を見直さねばならないというサインです。ミニワーク3、ワーク1、あなたがパートナーと争いになったとき、その原因は、どんなものだったでしょうか。前回と同じように、自由に書いてみてください。ワーク2、言い争い、喧嘩の原因について、パートナー、あるいは他人と、どんな感情を分かち合いましたか。同じく、自由に書いてください。いかがだったでしょうか。争いの原因について話し合うというのは、とても勇気がいるものです。特に、どう感じたか、という感情を分かち合うことは、なかなか難しいものです。しかし、言い争いの原因が、パートナーと別れるきっかけになっていた可能性もあります。その原因について二人で分かち合うことが、復縁のきっかけになる場合もあるかもしれません。頭の片隅にでも、記憶しておいてください。今日はここで終わりたいと思います。次の動画は、おそらく今までの中でも、かなり衝撃的なものになるかと思います。ぜひとも期待していてください。それでは、明日お会いしましょう。